来年以降メジャーの人に滑ってる男がいるな。明日からゴキブリ軍団だ。人の街でオレンジの軍団をやっつけようよ。出せませんが、俺と関係のある監督のチームの応援なんか見たくないともう一度我々の戦いはまだまだ続きます。優勝とは言いませんがじゃあ聞くぞ、正直に答えろ。
直に答えろ。これから今年我々が優勝できると思うやつは手を下げろ。優勝できると思うやつ手を挙げろ。我々は来年こそは何としても全団体揃った応援がしたいのです。ということで皆さんご理解ご協力今後ともよろしくお願いします。ということで広島ラスト盛大な3本でいくよ。